こんにちは。ガーバーの9インチハチェットレビュー。注意の刻印があります。フィンランド製になります。10メーターの範囲内でやれっていう注意の刻印があります。空洞になってます。手のひらと比べるとこんな感じの大きさになります。じゃあ重さを測ります。567g になります。程よい重さです。ちょっとした薪割りに使いたいと思います。ありがとうございました。